まだこの船に名前をつけてね。名前？こんな時に？そうさ、名もねえ船じゃ出航に勢いがつかねえだろ。なんだそれや。なんとかライオン号みてえな感じか。よーし、強さんな名前俺考えた。クマ、白クマ、ライオン号。あんな変な名前の船あるか。じゃあ、トラ、オオカミ、ライオン号。その動物の羅列をやめろ。何の呪いだ。イカ、タコ、チンパチ。ライオンいねえじゃねえか。うん、まあライオンってのはいい線だよな。なのにガレーラの奴らと来たら。このピークヘッドはいいな。おお、いいひまわりだ。違うわバカども。まあお前らが間違うのは無理もない。だが未来の海賊王が乗る船だ。そういう願いをかけたんだろフランキー。そうさ、猛獣だらけのこの海へ乗り出し、その頂点を極めるにふさわしい。いい太陽だ。違うわバーガ。過酷なる千の海、サウザンドオーシャンを太陽のように陽気に越えていく船、あいつらにぴったりだ。違うっつってんだろバカバグ。こういう船の名はどうだフランキー。海賊船。サウザンドサニー号。おお、かっこいいなそれ。俺が今考えてたダンゴゴリラライオン号よりいい。しりとりか。俺の頭をよぎったライオネル親方よりいいな。私の暗黒丸より。俺のムッシュひまわりより。気は確かかおめえら。千の海を越える船って素敵ね。サニー、太陽も。待ておめえら、今のは序の口だ。俺の考えたこの名前こそ本命。聞け、この船の名はアイスのおっさんのやつでいか。ライオンギャングチャンピオン。サウザンドサニー、いい名前だ。賛成。よろしくなサニー。名前が決まると執行の気が引き締まるもんだな。そうね、